皆さんこんにちは、淡井圭介です。本日2024年、4月9日、12時25分、佳子さまへのメッセージなんですけども、この間4月の7日、女性の、女子高校生の、春の選抜の決勝戦を、観戦に行かれたということで、公務ということなんですか。どういうふうなことがその前日とかからあったかって言ったら、観客席でもしかしたら以前も僕言ったかもしれないんですけども、老人男性の方と一緒に観戦してるじゃないですか。あれも完全にデートなんですよ。で、例えばテレビ局の今安住アナウンサーっていう人は今 TBS の役員になってるんですけども、もともと TBS のアナウンサーとして入社したものなんですね。で、多分昔フルーツラーパークであったか、もしかしたらもっと子供の頃からあったことがあるのかもしれないです。で、その人はそのテレビの番組で東京都内のいろんな観光地みたいなところを巡って歩くんですけども、女性と行くんですね。で、それってデートなんですよ。だから次から次といろんな女性とデートしてるっていうことになってくるっていう、普通に客観的に見たらそれ気づくんですけども、ほとんどの人気づかないんですよ、テレビ見てるとき。あと自分の行動も客観的に見られた時にどう見えるかっていうことを気づくか気づかないかで見ると、佳子さまも多分気づいていない。で、もう一度その VTR とかを見て検証する部分があるんですけども、まずその動画も、一つ目の動画が上がってきたのは昨日で、その後、二つ目の動画が上がってきてる。で、それによって、僕の心の声に向けての返答を佳子さまはされてますけども、淡井圭介ですってこう、名乗った時に、多分今の声で聞こえてると思うんですよ。佳子さまの方が分かってるっていうことを、笑顔で、即座に大きな声で返答していって、返答の仕方云々とかでそうなってるのか、VTR 多分つなぎ合わせだと思うんですね。で、会うっていう言葉に関して僕に対して、声がすごく小さい。で、横にいる老人男性が、それだったら僕に対して会うっていうことだからっていうことを言ってるでしょ。もう普通に現実的に考えたら、隣にいる人、座ってる男性が一番自分の近い身近な人であって、で、その人とは連絡がついてる存在っていうことになるじゃないですか。会社にせよ何にせよですよ。で、その辺のところでね、佳子さまの日程とか、だから誰と一緒に観戦するかとか、コンピューターはすでに分かっている。だから、月間に関して西側から雨が降って、で、昨日の晩とかどうでした、東京の方。結構、雨降ってます。で、それね、僕は、最初は試合のこととか、佳子さまの様子とかを見たときに、特に不快感はなかったんですけども、けどあの状態デートじゃないかって思ったとき、夜の12時、0時00前に寝ようとはしてたんですよ。眠たくなって。だけども、それを考えたら、眠気取られたんですね。だ仕組みとして、どういうふうな仕組みで、意図的にそれ分かって行っているっていうのは、もうまず明確なことであって。だって佳子さまの国会議員の人たちへのメッセージっていうことを言ってるから、なぜ、女性を横に、座って感染しないんですかっていうことになるんですよ。で、その男性の方は既婚者なんですかっていうことになるのと、その男性の人はもともと芸能人としてもテレビ出てませんでしたかっていうことになるんですよ。ドラマ。もうバレたの方でしょ、その男性の人も。で、こちらの方は、
日曜日どういう状況だったかって言いますと、まあ、スポーツの勝ち負け取り組んでる状態ではあったんですが、まあ、佐々木朗希、阪神タイガースは結果的に負けてしまってるんですけども、そういった説明のところはスポーツ関係の勝ち負けのところで僕は述べてる内容長いですけども、まあ、聞いてもらったら分かります。で、まあ、ロッテの佐々木朗希投手は、東日本大震災で、父親を亡くしていてと。まあ、彼を勝たせたいっていうことを僕は以前から言っていて、それを知ってから、まあ、例えば去年のワールドベースボールクラシックでも、彼が、多分フォークボールの失投だと思うんですけども、しっかりと落ちなくて、真ん中に入ってくるっていう、本当にもうホームラン、打ちやすいボールなんですよ。その野球をしっかり熟知してる人たちであればよくわかることだと思うんですけども。で、また飛距離が出るんですね。変化球って。たまに威力がないですが、スピードです。で、遠くへ飛ぶんですよ。で、それで、佐々木朗希投手打たれて、ピッチャー変わってベンチ裏に下がった時に、そのベンチの中じゃなくて、そのロッカールームに行く時の通路って言ったらいいんですかね。そこでもまあ座るところがあって、まあそこでね、最初はもう悔しさなのか何なのか、何か聞こえてきて妨害されたのか、指の力が投げた瞬間取られたのか、その辺のところの事情は本人に聞いてみなきゃわからないんですけども、その点取られたことでね、もう、多分なんか妨害のようなことをされたような感覚なんじゃないかなと思うんですよ。もうグローブを地面に叩きつけて、ものすごい怒った後、その後、誰かに、まあどういうふうななだめ方をされたのかわからないですけども、泣きじゃくってたんですね。で、その辺のところの感じを見たときに、父親のこととかを思い出して、なのか、なぜこんなにうまくいかない、なぜあんな大事な場面でそうなってしまったとか、それを僕は見てるから、まあ、コンピューターの自動的な稼働で頭の中の生き方が、阪神タイガースの試合を見ながら言葉のワードを組み上げて、阪神タイガースの選手の方へ頭の中を貸そうとはしてたんですけども、だけども、まあ、行き先はロッテになっていて、その時は佐々木朗希投手は2点、最初リードされていたのかな。で、途中でビッグイニング、1イニングで4点ロッテが取って、大きく、リードをロッテがするこしリードして、で、まあ、佐々木朗希投手にちゃんと勝ちがついて、まあ試合勝ててるっていう状況だったんですけども。まあ、その日もものすごく大変でしたよ。一人で複数の試合を行うっていう部分と、あと、頭の中は基本的に取られっぱなしで、その頭の生き方が脳梗塞に近い形でしたから、あと顔も取られますし、もういろんなことをフル稼働してたような状態ですね。だからまあ、大変厳しい状況ではあったんですけども、その試合が終わって、その後の僕の精神状態ってどうかっていうと、4月7日に佳子さまが東京にいるっていうことがまずわからない。今日、外歩いていたらどうしよう。これがある。だからまあ、18時ぐらいになったら、もうとりあえず歩いてみようと思って、外歩く。で、買い物行く。で、帰ってくるときに、まあ、どんな連中が来てるか。っていうと、多分 AKB の大島優子っていうものだと思うんですけども、髪の毛染めて、で、黒い服着てる状態、後ろ姿しか見てない状態ですね。横からの顔がちょっと見えたかどうか。以前も同じパターンなんですよ。で、そのまま、まあ、自宅へ帰っていく時の通り過ぎていく人間で、もしかしたら南海キャンディーズの、しずちゃんって呼ばれていたものかもしれない。髪の毛を茶髪に染めていて、伸ばしていて、顔は綺麗になってる状態なんですけども、してることがむちゃくちゃ黒い服着て、全身黒ずくめで、サッカーボールを何回も地面にバーンってこう叩きつけて、なんかボールに遊んでもらってるとか、
こう、どう言ったらいいんですかね、僕を怒らせたいのか、何なのか。で、あと、その、佳子さまが、その、選抜でね、その観客席で老人男性との、その、デート状態にあると。で、それについて、もうちょっと、こもってたんですけども、この話になって腫れてきてるんですよ。で、東京の方で、その昨日の晩とかも雨がだいぶ降ってたと思うんですけども、予報ではそうだったんですね。だから、コンピューターの方も一人一人の状況を把握してるから、気象予報のデータっていうものも、ああいうふうな形になってるとしか思えない。整合性が合わないんですよね。なかなか。西から東に向かって、その雲が流れてるんであれば、西の方である程度雨が降ってる、大気上からは水分は減ってるはずなんですね。で、昨日自体のその夜が南風だったのかどうかと、あと日本列島は本当はテレビの放送では東京と関西が同じぐらいの横の位置にありますけど、本当は日本列島はもっと縦ですから、ちょっとや外の南西の、南から東に向かっての、風だったとしても、よっぽど強い風がつかな、あの、吹かなかったら、まず東京の方とかで大雨になったりするわけがないんですよ。で、まあ、昼過ぎぐらいからは雨が止むような天気予報になってましたけども、それはまあ、現場は見てみなかったら、雨が降ってるかどうかなっていうことは、そのはっきりとはわからない。人間の行動とか、喋ってる内容とか、そういったことで、決まってくるものであって。で、もう土曜日の時点で、僕からしたら、絡んできてる女性が2名いたと。で、年齢はかなり若かったです。下手したら、20歳以下なんじゃないかなと思われるような女性2名が、まあ、岡場駅の交差点の信号を渡るときに、まあ、僕が買い物に行くときですよ。日曜日じゃなくて土曜日の方。あのまま入ってたらよかったのにとか、こう、笑いながら言ってくるんですよ。小馬鹿にするような形でね。だからそれがこの間、佳子さまが来た時の、その、港北病院の裏の駐車場のところの、後からその、あれは佳子さまだったのかっていうことがわかるっていう状況。で、その情報を他者に教えても物事何も進まないじゃないですか。肝心要の僕に教えてないじゃないですか。その時点で、大きく物事を間違えてるっていうことを指摘してるのに、何の対処もまだしてないじゃないですか。だからその一つ一つの行動っていうものは、例えば、まあ、もう完全に僕は軸になって天気が動いてるっていうことはもうわかるじゃないですか。あとは誰がどれだけ悪いことをしたかどうかで、状況が、天気の内容とかも、はっきりしてるっていうのは、これがもう今の現実であって、だからその辺のところで、以前も言いましたけども、なぜ同性のものの、礼儀正しい人間を、女性を、隣に置いて、おい、感染するときに、選ばなかったのかっていうところ。スポーツの勝ち負けの本質は何か悪いことをすることによってどうこうっていうことじゃないですから。あとまあ、そのご自分の結婚に関しても、それは僕は結婚希望相手を佳子さまって言ってますから、その、もちろん恋愛対象ではありますし、その、好きだっていうこともちゃんと公言し、僕は言ってる。だけども、佳子様の方からはそれはないわけじゃないですか。眞子様の時どうでしたっけ？
その辺のところはっきりされてませんでしたっけ？だからその辺のところで、はっきりする、はっきりしないのところで見ると、自分から結婚行くのを遅らせてる行動をずっと佳子さまはしてるんですよ。正直僕は隣に男性が座ってた時点で、それデートやんって思った時に、とても不愉快でしたね。で、その男性がもともと芸能界云々だったから、その芸能人で、そのどちらかというとあんまり良くない系統の人間が黒い服を着て来てたんじゃないですか。で、もともとの歴史っていうものは何回か述べてるはずなので、売春防止を1956年出来上がったのが、それまで政府上層部も何もかもがめちゃくちゃだった。裁判官も含めて、行政の人間もですよ、テレビ局も。そしてそういう部分の、まあだいぶその頃と比べた改善はされてますけども、だけどまだまだ改善完全にできてるかっていうと、そういうわけではない。で、日曜日の僕の顔の状態っていうと、まあ今映ってる顔の状態ですね。そこそこ、まあ本当のところは、まあ皮膚とかをアップで見ると全然違うんですけども、毛穴が開いてる状態、画素数うんぬんとかでそれがしっかりと表現されてない状態で、まあその辺のところは健康状態うんぬんとかもあるんですけども、なぜ多くのものを含めてなんですけども、このような何かこうほったらかしにしてる状態っていうものをなぜずっと続けるのかなっていうのは、まあ相変わらずありますね。だからまあ今日はその佳子さまの動画をもう一度いろいろと検証してみたりとか、その2つ目の動画が上がってきてからなんですね。その佳子さまがボソッと会うって言った小さな声に関して、それだったら僕に言ってる方だからって、横にいた老人男性が言ってたでしょ。じゃあその人は既婚者なんですかどうなんですかっていう話と、離婚者経歴あるんですかないんですかっていうところと、そもそもなぜ佳子さまの横に座ってるんですかっていうことになるんですよ。普通マナー違反、それと佳子さま自体が地域のどういうふうなこの辺の人間とかと、あとはまあ他の場所も含めてなんですけども、関わり合いを持ってます。その入ってたらよかったのにっていうことを絡んで言ってきた、その待ち伏せ行為ですね。その岡山駅の前の交差点近くの自転車置き場の近くですね。屋根のない。それがその時のあの車の中にいたのが佳子さまで、それに乗る云々の件、何か昔もああいうふうなことがあったと思うんですよ。ただあんまり昔すぎると、その頃佳子さまは幼少期でしょ。もしくは小学生ぐらいの頃、幼稚園児か小学生ぐらいの頃でしょう。で、その発明点、なるほど点の時のそのメガネをかけた老人女性、その私の祖母に似てるっていうところで、その女性は本当に似てるからっていう発言をしていて、まあ佳子さまに私は、まあ会いたい運動を伝えていたと思うんですけども、佳子さんもそれだったら会えるっていうことを隣のその老婆の方に聞いてたと思うんですけども、その映像も今出てこない。
だからなぜこのおかしな方法に全員が直接僕の家に来ない、来て解決するっていう方法をなぜ選ばないのかっていうところを、まあ他者から見たら責めるような言い方に聞こえるかもしれませんけども、それって佳子さんは自分の結婚を引き延ばしてるだけじゃなくて、僕の結婚も引き延ばしてるんですよ。そしてそれは他者の人たちに対してもそうだから、早くその辺のところについて結論を出してくれたらいいんですよね。だけども、それをずっと引き延ばすっていうのは、気分的にどうです？何かこう、まだ大丈夫とか、変な安心感持ってません。今どうにかできない人は、明日もどうにかできないし、その次の日もどうにかできないんですよ。で、僕はこの、いつ、どんな時間帯に、どの場所に佳子さんがいるかどうかわからない、この 変な方で、佳子さんだけじゃなくて、他の人間も今まで使用してきていました。それについても、辟易としているんですね。正々堂々さがない、誠実さがない、潔さがない。だから、一時ははっきり言ってましたけども、粟井圭介を利用して、高額な、年収を稼ぎたくて、テレビ局に出たんじゃないの？っていうような、結論。で、上に取られるっていう話、いろんなこと、仕事に関してもそうだけども、結婚に関してもそう、そういうふうなところで、その家の横を通り過ぎるっていう方法とか、粟井圭介の横を通り過ぎるっていう方法、あんな無茶苦茶な内容、誰が言い始めたんです？そのものが主犯格ですね。で、それは早急に辞めさすべきであって、素直に家行きなさいと。それはもう警察官の方からも言わなきゃならないし、宮内庁の人間とかも早急に僕を、佳子様と会わさなければならない。それと、その未来の時間軸からの心の声に関しての扱い方が、政府も正式にそれを認めていれば、能登半島の人もあんなにたくさん、死んでなかったとも言えますし、一部認めてる人たちが水面下で努力していることによって、あの死者数の数で、まあ、300人近くの死者数で済んでるとも見えるんですね。もともと人口は少ない地域です。だから、被害の大きさとかを見たときに、震度とか倒壊しているビルとかを、建物とかを見たときに、ものすごい揺れだったんだなっていうことは、もうこれはまず間違いないことであって。それはもう東日本大震災や阪神淡路大震災と同じような揺れ方、その建物、特に、老朽化が進んでるような建物は、耐えれるような、規模のものではない。で、未来の時間軸からの声で、能登半島の人たちへの、避難の呼びかけについても言ってるし、で、あと、今、台湾のニュースで地震のニュースが放送されてますけども、あの映像も、まあ、同じ地域で同じように大きな地震が発生している例は、日本でも新潟県で2000年から2010年にかけて2回ほどありましたので、一概に何とも言えないんですけども、花蓮県っていう名前は覚えています。で、同じような映像を見てるんですね。ホテルに取り残された話も同じなんですよ。あの地震に関して以前のものなのか何なのかっていうところも、はっきりと僕はわからない。で、テレビのニュースの放送の仕方はもう改善しなきゃならないのに、誰もがほったらかし。正直言って、佳子さんはもう、今もう29歳じゃないですか。だから事の分別っていうものをしっかりとつけなければならないのに、異性とのデート状態でスポーツを観戦してるっていう、その状態、まあ、もちろんその老人男性も、完全に悪いことをしてるんですけども、お金の出元とか辿っていくと税金ですから。
今のこのエネルギーの残存量問題でしていいことと悪いことをまずしっかりとつけなきゃならないのが一つと、で、淡井圭介関係からのその結婚話に関しても、そのしっかりと責任を女性の方が持とうとしていない、名前と住所、電話番号を先に渡さなきゃならないのに、それを今まで全員怠っていた。それで物事を進めていた。で、ほとんどの人間が今思い出すと、テレビ出るときに、もうその阪神・淡路大震災の前の頃からですよ、髪の毛染めてる人間が多かったと。だからどちらかというと、学校でしちゃダメですよって言われてることを知る人間がテレビに出てる。まあ、今日もちょっともう時間ももう昼過ぎで、そのまた動画、佳子さまへのメッセージで動画上げようと思ってるんですけども、一応まあ昨日武田恒康さんの事務所の方へ電話をかけて、で、何か協力してもらえないかというところで、そのメールを送ってくださいっていうことだったので、まあ、電子メールをまあ今週中に書き込んで送ろうとは思ってるんですけども、まあ、その佳子さまに会わせてもらえないかどうかと、あとはまあ他の裁判関係の件とか、まあ、参加人でも何でもどういうような形でもいいですから、手伝ってもらえないでしょうかっていう内容と。この事態って誰かが動かなかったら何も進まないっていうことを、全員がしっかりと理解できてるというよりも、全員ただただひたすら引き延ばしにしようとしてる行動にしか見えないんですよ。まあ、一旦はもうこれぐらいにしておきますね。以上です。